はい、こんにちは。今日はインスタグラムフォロワー様からメッセージでご質問をいただいてます。ご質問は、韓国の女性ってみんな肌が綺麗じゃないですか。あれってなんでなんですか。何か特別なこととかしてるんですか、っていうご質問です。まあそうですね、韓国の女性って確かにね、肌が綺麗な人が多いと僕も思いますね。まあ、色が白くて肌のキメが細かい人、あんまり肌がね、そのデコボコしてない人とか、シミとかくすみがたくさんある人って、まあ比較的少ないんじゃないかなと思います。それはまあ都会と田舎とかでね、まあ多少違うと思うんですけれど、まあ都会の人なんかはね、色が白くて肌が綺麗な人が多いんじゃないかなってね、まあ僕が韓国行った時の、ね、印象でもそう思うところはありますね。で、それなんでかっていうと、まず疑問に思うのが、まあ、誰もが、ね、疑問に思うのが、まあ、日本人と韓国人でその人種的、まあ、民族的な差はあるのかっていうところね、まあ、疑問に思うところなんですけれど、まあ、僕がいろいろね調べた限りではですね、まあ、はっきりとその韓国人と日本人で肌質がね違うっていうデータはですね、まあ、僕が調べた限りはないですね。まあ、実際のところ多少はあるかなとは思う、あるかもわからないんですけれど、まあ、同じ東アジアの黄色人種として、まあ、決定的な差っていうのはですね、まあ、ないんじゃないかなと思います。多少の差はあるかもわかりません。まあ、これが例えば日本人とヨーロッパとかアメリカの白人とかだったら、まあ、明らかに違いますよね。まあ、白人の方が皮膚が薄くて、まあ、小じわができやすくて、あとメラニン色素が少なくて、まあ、色が白いとか、まあ、これがアフリカ系の黒人だったら逆にメラニン色素が多いとか、あとインド人なんかもメラニン色素が多くて肌が黒いとかですね、まあ、人種民族によって明らかに肌質が違うってことは あるんですけど、日本人と韓国人に関してはですね、明らかな違いのあるっていうデータは僕が調べた限りはないですね。じゃあ何が違うかっていう話なんですけれど、まあ、それはねやっぱり食生活とか生活習慣の違いですね。まあ、特に食生活の違いが結構大きくて、韓国の人って、まあ、とにかく野菜をたくさん食べるんですよね。これもう明らかなデータがあって、韓国は野菜の消費量が世界第2位なんです。で、日本人の2倍野菜食べてるって言われてるんですね。まあ、確かに韓国料理屋さんなんか行くとですね、まあ、キムチとかナムルとかドカドカ出てくるし、まあ、これがその韓国に行って韓国の家庭料理屋さんなんかに行くとね、もう特にそのキムチとかナムルとかね、もうただでドカドカ出てきて、おかわり自由だったりするわけです。もう当たり前のようにですね、野菜がですね、たくさん出てくるんですよ。で、野菜って、まあ、皆さんご存知の通り食物繊維がたくさん含まれてますので、まあ、特にねキムチなんか最高ですね。まあ、キムチってもうものすごく栄養価が高くて肌にとっていい食品なんですよ。まあ、まず発酵食品なので乳酸菌がすごく豊富なんですね。でもちろん食物繊維も多いので、まあ、それによって腸内環境がすごく良くなるんです。まあ、それ以外にもまあ、ビタミンとかミネラルとかアミノ酸とかいろんな栄養素がねバランスよく含まれてるんで、まあ、キムチはね本当最強だと思いますね、韓国人にとっては。なのでそれでキムチで腸内環境良くなるし、あと野菜をたくさん食べて食物繊維も取ってるんで、まあ、便秘になりにくいでしょうね。なので便秘にならないっていうのは肌にとってめちゃくちゃいいんですよ。で逆に日本人の女性って結構便秘になってる人多いじゃないですか。まあ、それは無理なダイエットして水分あんまり取らないとか、あるいはパスタとかパンとかスイーツとか炭水化物が大好きで、意外にあんまりね野菜食べなかったりする人は多いんですよ。特に一人暮らしの女性なんかはお菓子ばっかり、お菓子だけで一食済ましちゃったりとかする人多いですから、まあそこですよね。で便秘になるとなんで肌に悪いかっていうと、まあ、便秘になると当然その腸の中に便が滞留するわけですよね。まあ、そうすると腸内環境がすごく悪くなるんです。まあ、クロストリジウムとか、まあ、良くない作用を起こす腸内細菌が増えたりして、あとは腐敗
滞留便がここにずっと溜まることによって、まあ、腐敗物質が生まれて、まあ、それが腸管からですね吸収されて血液中に入って全身を巡るんですね。まあ、それによって吹き出物ができたりニキビができたり肌荒れしたりとか、まあ、様々なですね肌にとって良くないことを起こすので、まあ、とにかく便秘って肌にとって最高に悪いことなんですね。あとは、まあ、キムチでもそれ以外のものでも韓国料理って辛いものが多いじゃないですか。まあ、大抵唐辛子を使ってるんですけれど、で唐辛子のカプサイシンっていう物質がですねこれがまた肌にいいんですよね。まあ、代謝を高めるとか血流を良くするとか様々な肌にとっていい作用をしてくれるし、あとは韓国料理ってニンニクがたくさん入ってるじゃないですか。まあ、キムチもそうだし、それ以外のいろんなスープとかでもニンニクがたくさん入ってることが多いんですけど、まあ、ニンニクの栄養成分もですね肌にとっていいものがたくさん含まれてて、まあ、血行を良くしたりとか代謝を良くしたりとか、あるいは免疫力を高めてくれたりとかもするので、まあ、ニンニクも肌にとってすごくいいですよね。で日本人だとニンニクってその次の日仕事だと食べれなかったりするじゃないですか。特にその僕らなんか接客業してるんで、まあ、次の日が休みっていう時ぐらいしかニンニクしっかり食べることできないんですけれど、でも韓国の人って結構みんながね毎日のようにニンニク食べてて常にニンニク臭い人が結構多いんですよ。これディスってるわけじゃなくてすごく羨ましいと思ってるんですけれど、なのでみんながニンニク臭いから毎日ニンニク食べれるんですよね。これすごく羨ましいなってね思いますね。あとはまあ食生活以外だと紫外線予防をね徹底しているっていうところが大きいですね。特にですね韓国の女性ってね特に都会の方ってアウトドアのスポーツってねあんまりやらない人が多いんですよね。まあ、それはやっぱりもともと美意識が高いんで紫外線は肌にとって大敵だってことをねよく熟知してるからっていうのもあると思うんですけれど、あと、もともと韓国って学生の時からあんま部活動とかあんまりしないんですよね、そういう習慣で。まあ、日本人の女の子だと普通にソフトボールやったりテニスやったり陸上やったりとか、まあ、屋外で紫外線浴びながら毎日部活動やったりっていう子が結構多いんですけれど、韓国ってそういう部活動を毎日やるっていう習慣がですねあんまりないんで、まあ、どっちかっていうと若い時からずっとインドアっていう子が多いんですよね。だけど日本人の女の子って結構高校生とか大学生とかでも外出て紫外線浴びて部活やったりとかいう人がね多いんで、そうするともう若い時でも紫外線浴びると浴びて肌のダメージを受けるとそれが蓄積していって、まあ、それによってシミがね消えにくくなったりとか肌の張りがなくなったりっていうことがですね大人になってもずっとそれが残るっていうことがね多少あるんですよね。なので韓国の女性はもう若い時から紫外線予防を徹底してるっていう人が多いです。あとはそれ以外だと韓国の女性ってそのニキビに対してすごく敏感で、ニキビができるとすぐに病院行ったりクリニック行ったりする人が多いんです。で逆に日本だと結構その学生さんとか女の子でもニキビができても、まあ、スポーツやってる子なんかだとそれ放置してねもう青春の勲章だとか言って、でそれは化膿したニキビ放置したりとかするとそれがどんどん悪化して、まあ、クレーターとか残っちゃったりとか、まあ、デコボコが残って、まあ、そうなるとね大人になってもずっと残ってしまいますんで、まあ、そういう違いもあると思いますよね。あとは韓国の女性はね意外にメイクのオンとオフをきっちりとね分けてるっていう子が多いんですよ。結局メイクをするっていうことは肌に直接異物を塗りつけるっていうことになるんで、まあ、これ体質とか肌質とかにもよるんですけれど、まあ、結構その化粧することによって肌がですね微妙に炎症を起こしたり荒れたりとかっていうことがあるん で韓国の女性もそれよく分かってる人が多くて、なのでそのプライベートの時とかオフの時はもうメイク一切しないですっぴんで過ごす、あえて肌を休ませるっていう考えの人がですね結構多いんですよね。はい、
まあそんな感じです。いろんな理由があって韓国の女性って、まあ、肌が綺麗な人が多いんですけれど、まあ、結局のところ韓国の女性はね、まあ、美意識が高いですね。美意識が高いからニキビに対しても敏感だし紫外線予防もしっかりしてるわけであって、まあ、なんで美意識が高いかっていうと、まあ、韓国って結構表面的なところを見て人を判断するっていうところが大きいんですよね。その見た目もそうだし、あと学歴とか。なのでやっぱり女性は美人な方が絶対得って、美人じゃないといけないっていうことを、まあ、結構そういう現実的なことを熟知してる女性が多いんですよね。やっぱり美人な方が、まあ、就職とか結婚とかも有利だし、まあ、仕事に就いた後でも美人の方が仕事の結果を出しやすいとかですね、まあ、結構現実的なことをよく分かってるんで、まあ、自分は美人じゃないといけない、綺麗じゃないといけない、だからその肌に対しても敏感で、まあ、結局のところ美意識の高さによるところが大きいんじゃないかなってね思いますね。はい、じゃあ以上です。ご視聴ありがとうございました。